はい、それでは前回は悟りの鍵を使えるかどうかとかっていうリサーチでこの下に行っていろいろ探したんですけど何も出てこなかったので、ちょっとこいつら出現率高くない？こっちまで入ってこれまい。勝手に死ぬんだ。ランダム出現かな。多分これだよね、それの鍵。ここに戻るってことね。もう一個あったよね、それの鍵。俺は年寄りなんだぞ。こんな年寄りにも勝てんのか。ああ、こいついたんだっけ。マジか。どこだここ。バレた。ちょっと面白いことやってみましょうか。取れない。動くんじゃないぞ。サソリの鍵、ここでも使えるはず。使えない。お前に殺されても俺は何度でも生き返ってやるぞ。多分こいつの武器奪うんじゃないか、ショットガン。取れないけど。所持品が多くてショットガン取れない。くそ。一回戻るか。不気味だわこのゲーム。これ何に使うの、振り子。全然わかんねえ。リビング行けばいいのか。違うのか。正直さ、あいつが持ってる猿器をパクってショットガンの代わりにすると思ったんだけど、見つけたぞ。めんどくさいなこいつ。
回倒せばこれゲットできるんだろう。これ手に入れると思うんだけど違うんかな。わけわかんねえわ。リビング戻って振り子探してみよう。あった、これじゃない？ほらこれだ。あ、ゲットした。ちょっと進んだぞ。弾だいぶ使ったけどな。マジビビるから。逃げたって無駄だぞ。ほんと好きだねその演出。セーブしに行こう。ハンドガン弾はどうせいっぱいゲットできるからそんなに問題じゃないんだよ。ガンパウダーとハーブがあるからこれ取って、ハンドガンの弾なかったっけ。とかいちいちさ、グロテスクバーっていちいちスキル性あるか。そういえばバイオってグロいだろ。グロいの嫌いな人は普通買わないだろバイオって。いちいち分ける理由がわからんわ。やべ、今頭ズキンできた。寝不足だわ。あ、あともう2つ足りねえや。どうしよっか。マジすまね。あんな赤い棒はどうやってゲットで済んだ。わかんないんだけど、ほんと。ハンドガンの弾か、とりあえずこれぐらいあって、とりあえず薬液だけ持ってくか。
さっきハーブあったしね。下行かなきゃダメかな。順番に開ければもしかして開くパターンかな。これ開いてるからもしかしたらあいつが出てくるとか。違うよね。違うか、分かんないんだよねこれ。全部閉めておきましょう。こっから先がねなんだよな。うわ無駄に食らった。これ無理でしょう。弾なくなるんだけど、こんなことしてたら。マップ見よう一回。見てもわからないんだよな。本当わかんない。マジでセーブしまくっていい。本当にわかんない。本当セーブしまくりだろ。あのショット感が欲しい。全然進まない回ってあるんだね、ほんと。マジ全然進まねえもん。
冗談抜きで。あ、こいつ行き過ぎ。あ、しました。ういこっち行ってみましょうか、もう一回。マジやることないぞこれ。どうしよっか。レバーはないしな。あ、ステロイド。何これ。え、効果は永続する。筋力を一気に増強させ。効果永続。あ、体力の上限が上がった。やっと強いアイテムを手に入れられましたね。でも結構見逃してんな、ここ。なんかまだ見逃してるのありそう。ほら、めっちゃ見逃してる。首落ちるんじゃね、これ。目に何か入ってるとかさ、関係ないか。もっとよく探索してみよう。やっぱり細かいところに。なんかないかな。上とか、この鹿とかさ、他にない？なんかアクションないか。ないよね、さすがにもうないわな。こことかさ、こことか、もしかしたら。こう閉めたらなんかあるとかさ。この鍵もロックピックで開けられるんだけど、使っちゃったからないわけですよ。え、これ開けられるの？え、なにこれ。落ちないし。開けることに何か意味があるのか。そういえばさっきこんなのもあったよね、開けられるやつ。あ、あったな、そういえばさっき開けられるやつあったよね。今みたいにもう一個どっかに。どこだっけ。結構見逃してるとこ多いな。セーブしよう。忘れちゃいそう。
体力の上限値上がるのはいいですね。ショットガンの代わりになるものがないんだよな。薬液強、ちょっと今いらないかな。薬液ないかも。競争弾さ、何かに使えそうなんだよね。もったいない気がする、今使ったら。そうだな、おい。これで出てみましょうか。行ってみましょう。取り残しがあるかもしれない。なんか、なんでごまかしないか、あいつ。これとか取れない？ショットガンの代わりに。え？嘘、開くのかよ、これ。あ、壊れたショットガンと交換するってことか。ああ、はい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 。OK。もう問題解決。そういうことね。よかった、進んだよ。あるんだな。どうするか。もったいねえな。どうしよっか。薬液欲しいな。めっちゃ怖え。マジかよ。よし、見つけに行くぞ。冗談じゃねえぞ、おい。あー、マジで。この分の所持品預けてこなきゃいけないってことか。まあいいや、進んだから。次回はこのショットガンを使って無双していきましょう。これ預けよう。で、これ取って終わりにしよう。
やつが来るまでまだ時間はある。オッケー、ショットガンゲット。ショットガン手に入れたのはいいけど、この後どうするかだよね。じゃあ一回これで無双していきます。よし、こんなもんか。威力を見てみましょう。一撃。気持ちいい。こんなに気持ちいい武器はあるのでしょうか、一体。すっげ。一回これ探索しよう。で、見つけたらロードする。古速だな、おい。これ爆発しないんだろうな。何発出るんだ、これ。8発一気に出るみたいですね。そりゃ強いわけだ。特に何もないですね。これ壊れるってわけもないし、開かないんだよね、これが。どうなってんだろうね、これ。鍵がないと。これ何なの、本当。わけが分かんないんだけど。一通りくるくる回ってみたが、目新しいものは見つからずと。あいつにも一発ぶっこんできますか。ここにいるやつと、あと E さん E さんって叫ぶやつ。あれ、これ強いぞ。え、強い割には何も落とさねえな。どうすんだろう、一体さ。じゃなくて、一回一通り全部倒してみたけど、特にアクションが起こるってことはないですね。マジ IQ 低いな、俺。同じこと何回も言ってるよ、マジ。発達障害かよ。あとどうするかわかんないんだよな。やっぱこれが怪しいよね。違う、
あ、やっぱそういうやつだったこれ。ってことで次回は今開け方が分かったんで、今ショットガン弾使っちゃったんで一回ロードし直します。で今回終わる前に一回あいつにぶちかましてから終わりにしたいと思います。あのハゲには一体一発で倒せるのかどうか試してみたいんで、これで進めますね。進められますねっていうのか。はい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 。ハゲどこだ、ハゲ。遊ぼうぜハゲ。ハゲ。どこにいるのかなハゲ。こういう時に限っていねえな。恐れをなしたか。あ、そういえば何も聞こえないですね。探し回る声がいつも聞こえるんだけど、ほら出てこない。イーサーンってやつ。出てこないじゃん。これ VR 撮ってたらやばいだろうな。おぎゃーって言っちゃいそう。ほんとまあいいや。じゃあ一回もう一個のカラカラ開けるとこまで行って今日は終わりにします。ファミパン親父に一発ショットガンぶちかましたかったけど、いないんじゃしょうがないわな。これこれ、あ、キーピック入ってた。なんてこった。オッケー、じゃあキーピック次回拾って一回、じゃあここで終わりにします。